市民の皆様、おはようございます。野田市会員候補の麻生和秀でございます。選挙戦残すところあとわずかになってまいりました。戸田の会所属の2期目のチャレンジ、麻生和秀でございます。今日は市民の方にメッセージということでございますので、私の公約の一端を理解で立ってお話をさせていただきたいと思います。その前に新型コロナウイルス感染症で亡くなっている方々がたくさんいらっしゃいますので、バックに引き上げを申し上げますとともに、かなり今年も感染者数が累積数では多くなってございますので、その苦しまれている方々にお見舞いをお願いします。年末年始、全国ニュースになりました。戸田市内の病院の保険でございますが、1月25日の時点では、累積数333人と300人を超えているんですけども、現在1月25日時点では、15名ということで、感染者数がだいぶ抑えられたというふうに報告しております。まだまだ安心はできませんけれども、イオン崩壊が起きないように、菅原氏とともに、タッグを組みまして、ぜひ私も働かせてまいりたいと思っております。それでは私は、防災士、社会福祉士、そして精神保健福祉士、そして美容師の資格を持ちまして、それぞれのいろいろな視点、角度から政策を提言してまいりました。たくさん気になることが進みまして、短い時間でどこまでお伝えできるか分かりませんけれども、まずは、スクールソーシャルワーカーをしていた経験もございますので、 DV や虐待、そして子育て、教育相談の支援が大変気になっております。その辺を推進強化してまいりたいと思います。また、そうですね、教育では私、小中一貫を推進したいと思っております。スクールソーシャルワーカーをやっていたときにやはり気になっておりましたのは、同校の数でございます。どこでも勉強できる環境にはなっていっておりますけれども、やはり遠かったり、いろいろなお友達、先生、学校との環境の相性が合わなくて不登校になってしまう、いろいろな原因がありますけれども、タブレットをですね、通して、どこでも勉強、そして、学年を飛び越えて勉強できるような、そんな時代になっていくと思っております。そういったことを推進してまいりたいと思います。また、行政改革、そして議会改革なども、デジタル市役所の推進、窓口の、なんていうんですかね、縦割り行政をなんとかですね、市民の利便性を考えまして公表させていただきたいと思って活動してまいりました。ですので、LINE ですとか、またはパソコン通信を使った、そうした動きが進んでいくことを思っています。地域や緑、地域と緑では、地域の方、健康長寿推進をしてまいりたいと思っておりますし、教育にもつながりますけども、私は、1期目から戸田っ子の笑顔に全力ということでスローガンを掲げさせていただいておりますので、小学校ごとのボールパークのようなボール遊び、バスケットなど思いっきりボール遊びができる公園を小学校ごとに推進をしてまいりたいと思っております。また安心安全の部分では、ただいま全小学校区ごとに見守り防犯カメラが設置されようとしております。ただしそれは約20台のカメラでございます。地域によりましては良いところもあれば狭いところもございます。20台のカメラで果たして足りているのか、を調査、そしてチェックして、できればもう少し多くの見守り防犯カメラにしていっていただきたいと思います。
安全だからこそ安心して暮らせる地になると思います。まだまだございますが、詳しくは私のホームページもご覧いただきながら、ぜひ東京にはぜひ東京で足を運びいただきたいと思います。緊急事態宣言下ではございますが、大事な私の未来が決まる状況でございます。皆さん東京で足を運びいただきたいと思います。麻生和秀2期目のチャレンジ頑張ってまいります。どうもありがとうございました。